おはようございます、こんばんは、メリークリスマス、で今日買いましたのはこちら、じゃじゃーん、何だっけ、クリームチーズケーキ、違う、あ、レアチーズケーキ、レアチーズケーキスーベニアカップ買いました。スーベニアカップがこの、ディズニーシーのクリスマスのロゴマークがついてるやつの赤い感じで、わかるかな、ちょっと模様が、全体的に模様が散りばめられてて、セレブ的な感じがします。中身がこんな感じで、クリームチーズケーキ、あ、こんなか、あれか、なんかスポンジが入ってる、スポンジが入ってんのと生クリームかな、とチーズケーキなのかな、あ、違う、これチーズケーキか、で、これもチーズケーキで、ここ生クリームという感じです。今日は冷たい、あ、おしょうゆすごい、これ35周年って書いてある、なかなか可愛いです。あ、この、このデザインがね、なかなか可愛いんです。ミッキーさんとミニーさんデザイン、ちょっと光ってるかあんま見えにくいかもしれないけど、はい、じゃあ早速いただきます。いきなりでっかく撮りましたけど、チーズケーキ美味しい、濃厚チーズケーキ、これ美味しい、ベリーの酸味がいいアクセントになってるっぽいです。ごちそうさまでした。で、今回はもう一個買いまして、こちら、デザイン。絶対読まれん。チョコとラズベリーのクランブルケーキ。スーベニアプレートはつけませんでした。こっちちょっとね、こっちのプレートはなんかピンクピンクしてたから、あんまりなんか実用的じゃないな。チョコとラズベリー。チョコとラズベリー。上が多分ラズベリーが乗っかってる。チョコとラズベリー。まあ、とりあえず食べますかね。じゃ、いただきます。なんかあれやね、ちょっとブラウニー的な感じの素材や、チョコレート美味しい、でもちょっとあの上のクランベリーが若干硬くて、若干歯に痛い感じで、いってらっしゃいというわけで美味しかったです。クリスマスのデザート食べていきます。じゃあ、メリークリスマス。